はい、皆さん毎度毎度。はい、コロナカーテンね、夏場はね、やっぱり空気の流れがね弱くなってね、暑いってちょっと欠点だね。今のご時世考えるとやっぱね、ないよりあった方がいいってのは分かってけどね、まあ、とりあえずは扇風機だの、なんか風送れるもので、あ、なんかごまかすけど、ちょっと改造必要だね。丈もう少し短くしてもいいかもしんないね。はい、とりあえず今3人座ってっけど、あそこに1人毛染めの方、お兄さんがシャンプーしてっから満席なんだよね。これは数年ぶりだね。何年ぶりだろう、5年6年もういつ前回満席になったか記憶ないぐらいだよね。でこれなんで満席になったかっつったら、お盆休み、世間は13、14、15とか、まあ、この辺休みでね、3連休、4連休するお店ってのがあるじゃない。でうちの場合は13日墓参りがあるから、その日だけ午後、まあ、帰ったけど、他普通にやってんだよね。だから普通にやってるから、別に知らせる必要もないし、そんな張り紙する必要もないし、まあ、気にしなかったけど、お客さんは世間的に、まあ、自分がお盆休みだから休みだと思って、悪いかなと思って来て、休みだとなんか嫌だからとか、どうせ休みだろうで電話もしないで、で来た人も今日やってるって感じで電話かけてきたんだよね。休みだと思ってるっての警戒してるっつの、皆さん。だこれやっぱり張り紙をするべきだったね。もう分かってるんだから、3月ぐらいから張り紙してもよかったよね。3月4月ぐらいから夏。まあ、でもうちあたりだと、まあ、混んでもね、断るほどは混まないからね、ちょっと時間ずらしてくれれば大丈夫な程度だから大きな問題にはなんないけど、この夏休みとかね、年末年始おおよそ分かってんだったら、もう半年ぐらい前から張り紙してもいいかもしんないね。あとお盆とか年末年始ね、受け込み需要がね予想される日っていうの、そういうの分かるんだったらね、早めに紙に書いて貼っとくといいね。半年ぐらい前からね、あくまでも予定として貼っとくといいよね。一応何があるか分かんないから予定ですってことだよね。